通算10勝。お見事でございます、主様。しかし、あちらもまだまだ暴れ足りないご様子。これからも気を引き締めてまいりましょう。主様に。やったわね。これで20勝目よ。ま、あたしにかかればこんなもんよね。なに？まだ終わんないの？もう、わかったわよ。こうなったら徹底的にやってやるんだから。すごいです。30回目の勝利おめでとうございます。さすがは皆さんですね。いえいえ、これもスズメさんが協力してくれたおかげですよ。やばいですね。さあ、この勢いで最後まで走り切りましょう。新春ランドセルギルドレース、そして副ギルド、やばいですね。副ギルドになればご利益で美味しいものがいっぱい食べられるかも。ちょっくら優勝してきますので、応援よろしくお願いします。振り袖で走るとか正気の沙汰じゃないわよ、まったく。でも参加するからには優勝以外ありえないわ。ほら、あんたも死ぬほど声出しなさい。主様、応援に来てくださったのですね。主様の応援があれば負ける気がいたしません。美食殿に、そして主様に福をもたらすため頑張ってまいります。いつも失敗ばかりで迷惑かけてばかりですが、このレースで活躍すればお嬢様もきっと。私頑張ります。突然参加することになりましたけど、新春ランドソルギルドレースって助けに思いを込めてつないでゆく、とっても素敵なレースですね。皆様、そろそろレースも幕引きでございます。おのおのの信念をかけた大変熱いレースでございました。いささか名残惜しゅうございますね。こっちは振り袖でレースに駆り出されてクタクタよ。ようやくこのバカ騒ぎも終わりかと思うとせいせいするわ。もうキャルちゃんってば、またそんな意地悪言って。必死に走ってたキャルちゃんの顔や最後一緒に叫んだこと、大事な思い出としてちゃんと心に残ってますよ。うるさい、捨てなさいそんなもん。ではスズメ様、レースの主役として最後に一言お願いいたします。